こんにちは。ここは欧州連合 EU 本部の所在地であり、またベルギーの首都でありますブリュッセルです。向こうに見えておりますのは、そのベルギーの中でも最も有名な名所の一つ、グランプラスにあります視聴者その高い塔でございます。ね、今ね、こう今グランプラスとか言うとみんな分かってるんですよ。グランクラスのことみんな一度にね、こう考えたんでしょう。グランプラスって、グランプラスと言ってるのにグランクラスにしか聞こえて仕方がない鉄道マニアの皆さん、こんにちは。今から私もね、グランクラスみたいなやつに乗りますからね、よろしくお願いいたします。パリロンドン間を走っております新幹線ユーロスター高速列車、先日ご紹介いたしましたが、その中でも何度か触れたようにユーロスターにはもう一つ系統がありまして、ロンドン発パリ行き、してロンドン発パリ行きとロンドン発ブリュッセル行きと2つに分かれております。そして今回は、フランスから、イギリスではなく、このベルギーからイギリス、まあ、ただし途中フランスは1回経由するんですけど、ベルギー、フランス、ただし途中停車せずにそのままイギリスに入国するという、国際連絡新幹線ユーロスター、そしてそのユーロスターは日本の東北新幹線と同じように3クラス制となっておりまして、スタンダード、スタンダード、プレミア、そしてその上にビジネスプレミアと、3段階になっております。今回はその一番上の座席、まあ、今までスタンダードとスタンダードプレミアをご紹介しましたので、一番上のサービス、ビジネスプレミアに乗ってみようと思います。ヨーロッパでも最も知名度の高い新幹線列車、高速鉄道の一つユーロスター、その最高の等級、 TGV も有名ですが、 TGV にはそういうグランクラスに相当する設備はなく、グリーン車止まりというわけですので、ぜひこれもまたですね、皆さんにも楽しみいただければと思います。座席は先日ご紹介したスタンダードプレミアと多分変わらないはずです。よろしくお願いいたします。ビジネスプレミアクラスではなかなか美味しい立派な食事が出るということなんですが、さっきですね、レストランでちょっと食事するつもりがかなりの量出てきまして、相当お腹いっぱいになりましたので、今のうち頑張ってですね、喋ったり動いたりして、なんとかお腹を減らしておかないといけません。まあ、この前イタリアの新幹線に乗るときはいりませんって言ったんですけど、今回の食事は相当いいようですからね、これをちょっといりませんというのはなんかもったいないぞと、グランクラスの食事よりもはるかに量がする素晴らしいコース料理のようです。いや、コース料理はごめんなさい、ちょっと盛ったかもしれない。グランプラス、小便小僧、そして王宮など名のある観光地に全てアクセス5分から10分ほどでできる。いや、小便小僧はもっと遠いかな、まあでも10分はかからないですね。大変便利なベルギー中央駅、ここから列車に乗り込むことになりますが、当駅には基本的に新幹線がやってきません。空港へのアクセスには使えるようです。そしてユーロスターに乗るにあたりましては、もろもろの手続きが必要ですので、その乗車の30分前、つまりこの場合ですと16時26分には駅に着いていないといけないということになっています。それまででもう締め切り、手続きは終了ということになります。そして今の時間ですが、今16時24分なんですね。これでは間に合わないぞと、あと2分でもう受付締め切り終了。列車に一駅乗ったとしても、まあ、今すぐに乗り込んで列車が出発をしたとしても、まあ間違いなく間に合わない。そしてさらにまた、あれなんだ、あの列車に乗ればいい、いや違うな、あれ。そしてさらに私の乗るブリュッセル南駅方面の列車はさらに遅れておりますので、今ようやく来ました。あと1分で受付終了ということになります。しかしビジネスプレミアクラス、このグランクラスに相当する設備で行く場合には、もし私が遅れてしまっても発車10分前までは問題なく通常通り手続きができることになっています。まあ、というか普通に10分前までに来てくださいというふうに言われているので、あとはこの列車に乗ってブリュッセル南の駅に着いて、そのまま改札口の方に向かえば問題なく乗車することができます。とはいつもかなり時間が短くなってしまったもので、もうちょっと私は早く出発するつもりだったんですが、まあ、もろもろ列車が遅れたせいで待ちぼうけを食うことになり、まあ、本当に地下鉄で行けば確実だったんですけど、地下鉄を使わなかったもんですから、これでもかなりのギリギリになっています。しかしもしこれで間に合わないという場合も問題ありません。もし間に合わなければ通常通りインターネットで乗車変更をすることができます。日本では乗車変更などというものは別に普通にできると、特にそんなにすごい制度とは思われていないと思いますが、ユーロスターの場合乗車変更はよほど特殊な買い方をしなければできますけれども、しかし乗車変更の際には40ユーロ、日本円でおよそ5000円の手数料がかかることになっておりまして、予定変更など通常は簡単にはできないのです。しかしビジネスプレミアの場合には何度でも乗車変更をすることができます。つまり日本の乗車変更と同じようにできるばかりか、その回数の制限もないようです。
さらに驚くべきことに、これは未確認のことですが、日本の旅行会社、海外の鉄道を紹介するページに書いてありましたが、ビジネスプレミアの場合には乗り遅れてもその後で変更することさえ可能ということでした。つまり私がもし今度のユーロスターに間に合わないということがあったとしても全く問題なく、ただちょっとの操作をするだけでまた次のユーロスターに乗ることができるというわけです。これは日本では考えられない制度で、乗り遅れても大丈夫というのはもう他でも全く聞いたことがありません。ブリュッセル中央駅からブリュッセル南駅まで、この一区間でしたが、途中一駅通過しまして、私の乗ってきた列車は一応都市間列車インターシティだったようです。関係のないことではありますが、ここまで私はずっとユーレル&グローバルパス、ヨーロッパ全土乗り放題のそういう切符を使っておりましたけれども、その切符の利用もここまで。なんだかんだ言って元が取れてたかといったらあんま取れてなくて、切符買い間違えたりとか、結局ユーレルパスを使わない乗り方ばっかりして、元が取れていたかどうかは怪しいのですが、切符購入の手間が省けたという点では大変良かったかと思います。ブリュッセル南の駅に到着、ここから新幹線に乗り換えです。ブリュッセル南駅からはフランス方面タリス TTV、 イギリス方面ユーロスター、ドイツ方面 ICE などが数多く発着をしておりまして、新幹線を見るにも大変好都合な駅かと思います。またエアフランス、エールフランスと書いてありますが、これは TTV などでの新幹線旅客列車を航空便扱いで発売しているエールフランスのサービスの一環だそうで、そのためにエールフランスという表記がここにも出ているようです。まだ発車まで少しだけ時間がありますので、手元にですね、2500円分ぐらいのいらない切符があります。これを払い戻してから帰りたいものです。ちょっとね、やっぱり何もしないで帰るにはもったいない金額ですから、まだ発車の時間はあり、万が一乗り遅れたとしても次のユーロスターでロンドンへ向かえばよいというだけのこと。ビジネスプレミア、いやこれは大変気楽でいい仕組みですが、しかし実は私が通常ビジネスプレミアでまだ結構早めに予約しましたんで、その時に予約した段階ではこの便に実は66ユーロで乗ることもできたのですが、そこに313ユーロかけておりますから通常の5倍ぐらいの金額というわけで、かなりのものです。しかしやっぱり発車時間までギリギリ過ぎますので、あと17分で発車、もうちょっとゆとりを持って乗りたいと思いますから、後続列車に変更してしまうと思います。なんか出てきたな、これは余計な、こんないいんだ別に。16時56分のユーロスターのまた行きの列車、日付は今日で同じ、このように簡単に変更できます。こちらの方が公的です。1時間後17時56分発ロンドン行き、時差がありますのでロンドンまでは、実際の所要時間とは違いますが、ロンドンに着くのはまだ7時3分、大変早いものです。通常のお客さんだったらかかるこの座席変更の手数料、乗車変更の手数料も全くかかりません。0ユーロにて変更ができます。通常列車は2回変更してましたから8000円分の変更手数料が取られているわけですけれど、全くそういう心配がなく好き放題に予定を変えられるというのは大変自由を手に入れた感じがして嬉しいものです。座席も容易に選択変更することができます。基本的にグリーン車はガラガラのようです。なので、これにしようかな。私は2人掛けの方が好きなので2人掛けの窓側を選択しました。1人掛けでもいいんですけどね、もうこんだけ空いてたら隣に座席がある方が荷物なんか置けるし、プライベート感があって、こちらの方が個人的には好みだと前からお伝えしております。また発車直前に混雑状況を確認して、状況に応じてこちらに変えるということだって自由自在です。で、やらねばならぬことは全て終わりました。ここは撮影禁止じゃないな、大丈夫ですね。多分ここから先はね、入国審査とかあるから、ここまででとりあえず撮影できるところは最後かと思いますが、このように長蛇の列ができております。夕方はどうも混むみたいですね。ロンドン、ベルギー、ブリュッセル、もしくはロンドン、フランス、パリの通勤ということも結構あるようでして、朝夕なら混雑を見せるようです。で、混雑をしているんですが、あちらのカウンタービジネスプレミアだけは全く混雑しておりません。あの猛烈な行列、それを全て横目にスムーズに一番奥まで入っていく、大変気分のいいことです。多分一瞬でこのゲートを通ってもうすぐに着くことができると思います。ほぼこの列車でビジネスプレミアを利用している人はどうもいないようです。今までの他のビジネスプレミアを乗った人のインターネットの乗車記録の、そのブログなどを見る限りでは。さて、出国センサーとか手荷物検査とか全部終わりましたね。帰りの航空券見せてくださいとか、ニューヨークに行く理由は何ですか、いやちょっとアメリカに興味があって、通してくれました、ありがとうございます。でまだこの辺り混んでいませんが、ロンドンの待合室などブリュッセル行きとそれからパリ行きとあるもんですから、もっと壮絶な混み方をしておりまして、今まだ発車までね、時間がかなりあるということもあって空席たくさんありますけれど、この待合所もほとんど使えないといった状態も起こり得ます。
そんな時でも私たちは大丈夫、ビジネスプレミア利用者専用のラウンジがあります。のビジネスプレミアそんなに利用者がいないと言いましたが、実際にはですね、全体の10分の1ほどはどうもビジネスプレミアで利用していたようでして、結構な数がいて面白かったもんです。もしかしたらあれかな、ビジネスプレミアだけじゃなくてステータス会員みたいな、ユーロスター頻繁に乗る人はビジネスプレミアラウンジを使ったりとか、早いゲートを通ったりとかできるような仕組みが多分あるんでしょうね。ユーロスタークラブみたいなのありましたから、多分そういうので利用している人で本当にビジネスプレミアを利用している人はでもほとんどいないらしいという話なのですが、喉が渇いたので何か飲みたいところですが、ここで飲む必要はありません。ラウンジでタダで出してくれるはずですから。正直言って東京駅のグランクラスラウンジとかね、そんなにビューゴールドラウンジが使うことないんじゃないかなと思いますが、ヨーロスターの場合は乗り方が航空機に似てまして、早くこの待合所のところへ到達することが普通ですので、ビジネスプレミアラウンジも大変重要な役割を果たしているものかなと思います。多分乗る人だけですね、降りた人は利用できないんじゃないのかな。私もヨーロッパの新幹線でね、イタリアとか、それから昨日もタリスとかで実はプレミアのこういう風なラウンジを使えるサービスを買ってはいたんですけれど、乗るのがそんなに早くね、早めにそこへ行く必要がないような乗り方をしているものですから、このブリュッセルから国際線に乗る、こういう場合にようやくラウンジを活用するということになりました。まあ国内線にラウンジってあんまりいらないですよね。すごいな、さすがビジネスラウンジというだけのことはありまして、グループ利用というよりは一人の利用を前提としたようなデザイン、椅子も深くなんていうのかな、包み込むような使ったことのないタイプ、なかなか立派な椅子です。ビールに炭酸飲料、そしてワインにジュースなど様々あります。いいワインの缶かどうか分かりませんが、プレミアムスと書いてあるからきっといいワインなんでしょう。さすがにエグゼクティブな感じでね、私のように周りをキョロキョロ、次はどうするのかなみたいな観光客の姿はもうそんなにというか全く見られません。ユーロスターを使いこなしているイケているサラリーマン、ビジネスマン、ビジネスパーソンというべきかな、そんな感じの人たちばかりが目立ちます。結構美味しいなこのリンゴジュース。ビジネスプレミアとスタンダードプレミアとの座席の違いはありませんが、しかしこのようなラウンジを利用できるとか、座席で食事が出るとか、そういった差がある、サービス面での違いが目立つわけです。特に先ほどのように予定の変更が自由、やはり先ほども私間違えてちょっと前の時間のスクリーンショット E チケットを見せてしまったんですが、前の時間の予約してるから今の時間に変えてくださいねと、列車がもうすでに発車してしまっていることが特に気にすることなく、もうこの時刻過ぎてるから次の列車の時間に乗変してください、ただそれだけの説明を受けました。やはり列車発車後も切符の変更は十分に問題なくできるようです。大変充実したサービスです。そろそろ出発ですよと呼び出されましたから実際に出てきたわけです。最後にじゃあ食べた食器はどこへ返すのかな、そんなことは必要ないですね。これ一応エグゼクティブっていうの、エグゼクティブって何ていう意味なんですかね、実はちょっとよく分かってないんですけど、和訳できないんですけど、そういう人たちが利用するようなところですから、食器をわざわざここへ返してくださいねなんてことはないんだなと、結局ね私の中に残ってる貧乏症だけは抜けていないわけです。あとネットのレビューとかでね、たまに書いてあるの見たんですけど、いくつかあってね、旅行会社とかの書いてあるのも見たんだけど、お予算に余裕があればぜひとも、ビジネスプレミアをおすすめしますとか、断然もうサービスの質が全く違うので断然ビジネスプレミアをおすすめしますって書いてあるんですけど、全然違います。確かに全然違うけど、値段も全然では済まないレベルで、だって5倍とか6倍とか違うんですからね。それちょっと気安くおすすめするとは言えないですけど、ただまあユーロスターにこれまで2回普通の乗り方をしてみて、つまり通常のお客さんと一緒に乗ってみて分かったんですが、やっぱりこのビジネスプレミア、要するにグランクラス相当の乗り方をすると、圧倒的に楽ですね。これまではもう行列に待ってみたりとかね、待合室が一人埋め尽くされてそこで発車の案内を待ったりと、大変だったもんですけれど、今回は全くそのような不快な思いをすることはなく、スムーズにゲートをくぐり、そして落ち着いたところでのんびりジュースを飲みながら、ゆっくりと座っていて、そして時間になったから、じゃあそろそろぼちぼち出発するか、これまでのユーロスターに乗車した体験の中でもう全く比較にならないほど上質な、そんな体験をすることができました。もっとも全く比較にならないほど再三申し上げるようですが、高額の運賃も支払っているわけですけれども、
今回ブリュッセルから、ロンドンまででおよそ4万円を支払っております。通しはもう完全にですね満席に近いようなコンテンツを見せているわけですが、やっぱグリーン賞が違いますね。ガラガラ全然そんな傾向はないわけでして、落ち着いてますよね。いや大したもんです。乗客もねお金ありそうな人ばっかり乗って、あのスーツ着たビチッとしたサラリーマンみたいな人がいっぱい乗ってますね。ユーロスターに新しいタイプと古いタイプとありまして、新しいタイプはドイツシーメンスで、古いタイプはフランス SNCF フランス国鉄型と同じようなものを使っているんで、今まではもう2回電車タイプ新型のシーメンスのユーロスターに乗りましたから、古いやつをぜひとも乗りたいと思ったんですけれど、残念ながらですね全くそういうのはあの今運用についていないんだそうで、まあどっかあったのかもしれないですが、私が使えるような時間帯には全く本日運行されておらず、機関車プッシュプルキャッシャータイプの20両編成のユーロスターではなく、全車新型の電車タイプ、最高速度160キロ、現在は300キロにセーブして運転しているこの電車タイプのシーメンスのユーロスターにやはり乗っていくことになりました。要するにあのそうだな、100系新幹線と N700 系新幹線が混じってるんだけど、もうほとんど100系新幹線には乗れないみたいな、まあそんな感覚ですね。あ、この号車はそうか、ビジネス専用なんだ。椅子もちょっと違うか。16両編成のうち、6両がグリーン車ですが、前の3両がグランスクラス的な運用、ビジネスプレミアに当てられているというわけでした。彼方に塔が見えていますが、あの塔はおそらくベルギーの先ほど観光してきたグランプラスとかその周辺かと思います。何度も言いますがグランクラスではありません。方角的にはあちらで正しいはずですが、それほど長くはベルギーブリュッセルに滞在しませんでしたので、それほど詳しくなることもできませんでした。これは残念なことですが、でもいい街であったということだけははっきり感じることができました。あちら側には多分地域の特急列車みたいなやつだと思いますけどね、あのインターシティとかそういうやつではないかと思いますが、2階建てでこの列車と並走して出てきました。どうも客車列車のようです。このブリュッセル周辺の線路の面白いところは、在来線とそれから新幹線が両方同じように並走していくような区間が長いところ、しかもちょうど今ブリュッセル南駅を同時に出発しましたので、新幹線と特急の並走がしばらく長い間見ることができるような状態になっていました。しかしだんだんこちらの方が早いですから、そのうちに追い抜くということになるわけです。機関車も強そうなもの、日本で言えば EF200 とかそれに近いようなそのぐらい巨大な機関車に見えます。あちら側にまたタリス、そしてユーロスター、主にこの2つですが TGV の姿も見えまして、いろんな方面への新幹線がやってくる。ブリュッセルはなかなか 長距離の鉄道での移動には便利なところなのかなと思いました。やはり英語の放送というのは安心するものです。英語を使うイギリスに行く列車ですから、必ずどんな時でも英語の放送が一緒になされています。これなんですかね、多分なんか飲み物かなんかくれたんですね。あとはこれはあの豆か、あの辛いからちょっとずつ食べていたんですが、だんだんゆっくり食べてるうちにもういらないと思われて途中で回収されてしまったようでした。まあ仕方がありません。なんか言って、あ、そうそう、あのねタクシーについてなんですけれど、あのこの車内でね、なんか係っていうのアテンダントの方が回ってこられまして、ロンドンに着いた後はタクシーご利用ですか、そんなことをおっしゃってました。私は別に利用する予定はありませんでした。もうセントパンクラスの目の前にホテルを取っておりますのでいらないのですが、ここで予約をすると少々高いけれども、しかしロンドンで予約ができて、そして全く待つ必要なく乗ることができるようです。結構セントパンクラスのところからタクシーに乗るのは大変なんだそうでした。在来線とまたしばらく並行しているとまた別の列車が見えます。あちらは電車列車のようで機関車牽引ではありませんが、なんでしょうかね、さっきの特急ほどの列車の、いやあれもきっと機関車か、じゃあ特急だったのかもしれないな、ちょっとわからないんですけどね。ただこの新幹線のスピードで走るユーロスターと比べれば、やはりスピードには随分な差があります。これ何やってんだ、あ、そうそう、おしぼりをくれてね、このおしぼりがとてもいい香りがしたんですね。これはグランクラスと似たような感じでした。列車まもなくリールに到着します。
行きのところでは、リールは確か停車した列車には乗らなかったと思いますけれど、このリールの駅から先、パリからやってくるユーロスターの路線と合流をしまして、そしてイギリス方面まで、あとはワイにも一度乗ったユーロスターの線路をただ普通に走っていくというわけです。まあ私が知る限りブリュッセルからパリまでの間に特段の鉄道車窓見どころというものは、まあ、ないのかなというような感じはしましたけれど、ただ在来線と並走する区間がありますので、このように時折見ることができたらそれはそれでラッキーなこといいんじゃないかなと思っています。もうそろそろリールの方面へ向けて、おそらく列車は右へ大きくカーブをしていくはずです。し始めたな。この線路とオーバークロスするのかな。そうみたいですね。今車内放送で間もなくリールに到着いたします。降りの際はお手回り品などを忘れないように、まあそんな放送が大体なされています。日本でも言うことは大体同じですよね。車内放送もね、日本の鉄道マニアの方だったら結構聞き取れるんじゃないかなと思いますよ。英語があまり得意でなくてもね、日本の自動放送に興味のある方ならば。地下深いところに切り込むようにして入ってきました。リールの駅、リールヨーロッパ、リールユーロッパとこういう風に、ね、発音するようですけれど、それは一応半分ぐらいは地下というか地上駅というか、そのようになっているようです。反対側を見ますと、こちら側は地上になっていて、実は結構大きい街です。リールの街がどのような形をしているのかちょっと分かりにくいものですけれど、停車をしましたので、あ、立派な街だったんだなということが分かりました。さて、こちらにございますのは、これですね、お食事を出していただきました軽食です。これだけではありません。まだメニューのメインのコースなどがつきますが、行きに乗るとき、帰りかな、このあれですね、ヨーロッパ鉄道の旅、それをやるときに、ロンドンからスタートしたわけですけれど、ロンドンからユーロスターに乗ったとき、食事がもらえないけれど一等車に乗ったというのを覚えている方いらっしゃいましたでしょうか。あの時もそうでしたが、これでね、基本的に出るメニューというのはそこまでは差がないそうです。コース料理になるとかそういう話を聞きましたが、ものすごく変わるということはありませんでした。この時計はあれですね、今6時40分だいたいそれぐらいの時間を指しているわけですが、しかしこれからロンドンに向かいますので時差が発生します。時計を1時間巻き戻しました。なんかちょっと得した気分ですよね。1日が25時間になる。あ、でもまだ今日あと1時間ぐらいはなんかやっても夜1時間早く寝られるんだな。これはね、嬉しい感覚ですよ。まあなんだったらもう1時間ぐらい差があってもよかったかもしれないけれど、あまりにもありますと今度は体のリズムが狂ってきてしまうそうです。シベリア鉄道で毎日25時間をやった時はちょっときつかったな。さて、このメニューですが、手前にあるのはね、なんかこうお酢みたいなのかかったよくわからないサラダ、右上にあるのはあんずの、まあこれはデザートですよね。チーズがあったのが確かこれスタンダードプレミアとの差だったかな。デザートとかね、チーズとかなんかそこら辺はスタンダードの人たちとは違うそうです。前にもお伝えした通り、通常のスタンダード、スタンダードプレミア、ビジネスプレミアと、まあ、いろいろ載っています。で、申し訳ないですけど正直言ってこれだけはですね、私の口には合いませんでした。ヨーロッパで売っている食べ物ですけれど、まあ、ヨーロッパの人たちは多分これ普通に食べれるものなんでしょうが、私にはあまり美味しいとは感じられなかったというのが正直なところです。まあ、しかし物はいろいろ試しようでして、ここにこのように胡椒をかけて、これでもうちょっと風味が変わるのではないかやってみました。まあそこまでやはり大好きというほどのものではないけれど、でも意外とこれだけでも風味が変わってきて食べられるようになりました。そしてまた結構お酢が強くかかっていますので、パンなので口直しをしながら食べるのがいいでしょう。片手でちぎるにはかなり硬いパンでしたが、味はバッチリ美味しいものです。これはチーズかな。ブルーチーズ、ブルーチーズですよね。私ね、カビの生えたチーズってのはどう思うと思うんですが、これまで食べたことありませんでしたか。初挑戦。もう意外と美味しいなと。まあ私チーズ自体あんまり好きじゃないのでね、それほどはもらえませんでしたけれども、これでも、あ、なるほど、本場フランスのチーズかというふうに思ったものです。この脇のところに変な硬いものがあります。これをポッと触れるだけでボタンのように押すわけではありません。これを触れるだけで読書灯がつきます。その方がまだ幾分料理が美味しく感じられるものです。左下にメインのコースが出てきました。コースとは言わないのかな、魚の料理と、それからなんか野菜中心の料理でして、私はお魚にしました。白身魚、これ何の魚なのか私忘れちゃいましたけれど、まあまあいい魚を使っているんだそうです。これは温かい料理でして、かなり美味しいものでした。ただ、さっきも言ったようにスタンダードプレミアとビジネスプレミアと、値段は多分倍から、3倍ぐらい違うわけですけれど、その間の差が食事に現れるかというとそれほどではなく、デザートがつくとかそのぐらいの差であったということをお伝えしておきます。
列車はまもなくカレーの町に到着をするところかと思います。カレーという言い方でいいのかカレーなのかちょっとわからないんですけど、カレーにはまた国際線の新幹線と、それから国内線といいますか、まあ、EU 圏内のみで完結をするそういう列車がやってきます。私たちの乗っているユーロスターは国際線ですから、やはり専用のホームを設けて、そこに制限区域として一般のお客さんが立ち入れないようにしなければいけないのです。ちょうど今カレーのその国内線駅というのかな、そちら側に新幹線 TGV が止まっているようです。TGV もまたあちらは海外へ行くことはあるわけですが、つまりフランスの国外へ出ることはありますが、全て EU の圏内ですから、特にパスポートチェックなどは必要のないようなところですから、一般のホームに泊まっております。こちらユーロスターが高架のホームになっているのに対し、あちらはまた普通の低地のホームとなっておりまして、今ちょっと見えましたね、奥に映っているのがいましたけれど、新幹線ホームと在来線のホームが分かれている日本の鉄道のようです。さて右の奥の方に何やら巨大な操車場のようなものが見えます。まるで新鶴見アルミに一番近いのかなといった気がします。まあ、新鶴見操車場って分かりますかね、分かんない方も多いかもしれないんで、ちょっと詳しく説明するのはやめときますが、ともかくいろいろな列車があそこに止められそうです。あそこを何に使っているのか分からないのですが、多分あそこはね、貨車をあそこに止めて、それで、なんだっけな、ルーシャトルっていうんですけれど、自動車を運ぶような貨物列車をあそこに入れて、自動車の積み下ろしをする、そのような場所なんではないでしょうか。あそこもまた、つまり自動車の国際線、バスなどが移動するようなところ、お、来た、これがですね、ルーシャトルですよ。ここで、まあ、ほとんどもう窓なんかついていませんけれど、大きな大きな貨車の中に、おそらくは自動車を詰め込んで、ただの貨物列車かもしれないですけど、多分これ、自動車を詰めるサイズだと思いますが。バス、大型バスなども乗せてしまって、そしてお客さんを鉄道に乗せたままイギリス方面まで陸路で輸送することができるというわけです。ちなみにちょっと気になるんですけどね、カレーとかそれからリールとか、まあ、ああいうところでね、国内線と国際線の列車が両方来るときに、例えばブリュッセルから、リールまで利用するとかね、そういう EU の圏内だけで利用してしまう人はどうするんですかね。出国審査とかそういうの一旦受けるんでしょうか。不思議なことです。速度を落としてきました。向こうの方に随分今回は遅いのでね、はっきり見ることができました。ユーロトンネル、何か山脈のエル、あれは海水なのかな、そんなものが書いてありましたが、列車がただいま英仏海峡トンネル、それに入ったところです。ヨーロッパでは一般的にユーロトンネルと呼ばれているそうです。このトンネルは青函トンネルと同じような感じで、先日もご紹介したかもしれませんが、北海道新幹線が現在140キロでの低速走行を強いられておりますけれど、こちらもまた140キロでの低速走行を強いられているような区間です。反対側には貨物列車、それが走ることになっています。だからそれで貨物列車の荷崩れがしないようにと、まさに北海道新幹線と同じ理由で減速を強いられているのです。しかし所々では単線トンネル、反対の列車が存在しないような区間もありまして、そういうところでは別に減速走行などしなくても問題ないはずなのですが、全区間で140キロの減速運転を実施しております。そしてゆっくり出てきました。再び上陸、イギリスグレートブリテン島です。反対側にユーロスターが1本通過しました。そしてまたもう1本通過します。立て続けに2本の通過、実はルーシャトルという貨物列車があまりにも遅いので、あれだけではありませんが遅いので、旅客列車ユーロスターが追いついてしまいますから、そういうことになりますと、ダイヤを組むのに時間がかかるというわけで、早いユーロスターは1本にまとめて、そして先行の貨物列車との間隔を長く取って、ギリギリ逃げさせるようにということをやっているのです。まるで、JR 西日本でやっていた寝台特急あかつきとか、まあ、あれの運転方法、それを彷彿とさせるようなものでもあります。さてだんだん高架区間に立ち上がってきまして、この街の名前は分かりませんが、ちょっとした大規模な街に出てきました。ここをご覧ください。日立インスパイアザネクストというふうに書いてあります。日立製作所の車両の整備工場かと思われます。長らくのご乗車お疲れ様でした。まもなくロンドンに到着いたします。ロンドンの時刻は19時5分。降りの際はお忘れ物などなさいませんようお気をつけください。降りの際は列車とホームとの段差に十分ご注意ください。特にお子様をお連れのお客様は手を離して、間違えた、手をつないでお降りください。まあ、大体こんな感じの放送がね、今しているところです。よし、着きました。終点というか
目的地という方が正しいかな。ちょっと一旦これは私がね出てくるのが遅くなっちゃいましたんで、すでに荷物がこっちで来ていたわけですけれど、ロンドンに帰ってきましたよ。16両編成で基本的に出口は一番後ろのここだけ。ビジネスプレミアに乗ってきますと、もう出たすぐ目の前が出口です。まあ、さっきの場合は逆だったんですけれど、でもいや、さっきもそんなに不便ではなかったな。乗るときは大幅に時間が余っているものですけれど、降りるときにこの出口に近いというのが一番助かりますよね。これもまた一番後ろ16号車ですと、25×16 ですから400m でいいのかな、 400m ぐらいですね。大変な長い距離を歩いてくる必要があるわけでして、一番前でしたら 0m ですから、随分な差です。だからビジネスプレミアになるのは多分到着駅が一番近いところなのかなと思ったんですけれど、パリ行きの場合はビジネスプレミアはどうも一番後ろになるようですから、これはたまたま結果的にこのようになったというわけで、何かサービスをしているわけではないようです。何もかも英語で書いてあるというのはやはり大変に安心感があります。ちょうど後ろにありますね、カレンシーエクスチェンジと書いてありますが、残念ながらユーロを少し余らしてしまいました。使い切ることができませんでしたので、残った部分はポンドにここで変えて、極力このロンドンでもしくはイギリス国内で使い切りたいと思います。使い切れなかった残りの部分はまた両替をしてアメリカドルで使うか、もう日本円に戻してしまうか、どちらかです。いや待てよ、これ円に戻せないですよね。だったら日本に持ち帰ってユーロを円に戻した方がいいのかな、微妙なところですけど、まあいいや、とりあえずポンドに変えておきましょう。北の都と呼ばれているのか分かりませんが、都ロンドンに到着です。そしてすぐ目の前にあるキングスクロスの駅までこのまま向かいます。明日以降に使う切符、それをもうあらかじめ購入しておこうというわけです。もし購入できるか心配しておいた寝台車の切符もね、ちゃんと買いましたんで、もう大丈夫かと思います。明日はですね、実は本当はロンドンにこんな早く来るつもりはなくて、1日早く到着してるんですね。もう1日長くヨーロッパにいるつもりでしたが、まあロンドンもヨーロッパなんですけど、大陸にいるつもりでしたが、渡ってきてしまいましたので、明日はですね、ちょっと1日また予定を変更しまして、早めにちょっと行きたいところがありますから、そこを訪れてみようかと思います。おーおーおー、倒れちゃった。本日はセントパンクラス、もしくはこのキングスクロスで終わりとなりますが、明日はウォータールーから始まります。スリがいるからこれは話すなって気をつけられて、気をつけろって言われてましたね。ただでさえ英語はね全然わかんないのに、さらにですね、ここでなんかパンって破裂した音がして、大丈夫だったのかなと思いますけど、イギリス英語なもんですからね、余計もうちょっと混乱して大変ですけど、Yes, you can, なんだかんって、しかしこれが正しい本来の、まあ、いわゆる京都弁というやつですね、かつての標準語、まさにブリティッシュ、イングリッシュ、正統派のイングリッシュ、アメリカナンバリでないイングリッシュというわけですから、まあ、ですね、なんていうんですか、これからイギリス英語に親しみながら、しかし今までと違って全部が全部英語が基本の案内ですからね、日本語ほどじゃないけれど、まあ、分かる言葉がいろいろあちこちに書いてありますので、先日も申し上げたことですけれども、ちょっと安心な感じがします。じゃあ今からですね、もうこのキングスクロスのすぐ近くに宿を取ってありまして、明日の朝地下鉄でウォータールに移動するということになるわけです。ご視聴ありがとうございました。やっと今日は、やっとってなんかあれですけどね、今日はゆっくり休めますよ。ロンドンの夜の街に繰り出すのも楽しそうですけど、まあ、それはやめとこうかな。今度ですね、またお会いする方がいらっしゃいますので、明日の夜にそういうことはやりたいと思います。